はい、久保です。今日は、需要予測システム、ABD フォーキャスト0っていうのを、作ってみたんで、ちょっと軽く説明しようと思います。でこれ何かっていうと、ABD っていうのはオートフォーキャストとベイジアンフォーキャストと、ディープラーニング使ったフォーキャスト、時系列の需要予測って割とサプライチェーンの骨幹であって割とニーズがあるんですけど、前にも普通に、SCM オプトの中にこの ABD フォーキャスト作ってたんですけど、やっぱデータが入れづらいっていうんで、最近作ってる Excel で、テンプレートを作ってそれをダウンロードして書き込んでアップロードしてというのを、作ってもう少し入れやすくしてみました。で、概要を説明しようと思います。で最初に需要予測って何って話ですけど、在庫とかネットワーク設計、生産計画、いろんなサプライチェーンの最適化モデルをやる際には、まず最初にすることは、需要予測なんですね。でそれで、出た結果を、こういうシステムに入れて、最適化をするということです。でいまだに市販されている予測システムっていうとものすごく古い、手法ですね。回帰分析はもとより移動平均とか、指数平滑法で、こういうのに当たるわけがないですね。で実際にはいろんなイベントがありますね。需要は定常なわけがなくていろんなイベントに左右されます。書いてあるけどクリスマスシーズンには当然ケーキとか、チキンが何だか知らないけど日本だと売れると。お中元とかお歳暮っていういまだに習慣残っているので普段売れないような高級ハムとかがそういう地域には売れると。あと運動会があったりするとお弁当握り売れると。バーゲンすると当然売れる。また結構スーパーで、エブリデイロープライスっていう海外のスーパーのモノマネでやってるところもあるんだけど、そうは言いながらかなりキャンペーンを入れます。何かのつく日はポイント何倍とかね、あれやるとものすごく需要が触れてしまいます。したがってそういうイベントって言っても、外部で発生するイベントじゃなくて自らイベントを招いて、需要をばらつかせたりしてるっていうのがたくさんあります。あと当然週次、月次、年次ですね。何曜日はすごく売れるとかっていうのは当然あって、その、影響が非常に大きいんですね。昔は土日とかね休日になるとお父さんが車出してくれるんで平日の5倍とか7倍とか売れる。そういうのに、予測は週次でやってて一定とやっている。在庫の管理も需要は一定と考えて、古典的ななんとか方策ってやってるっていうのは、論外なわけです。でちゃんとした予測をする必要がある。あと、ロストセールスの考慮とかっていうのは何かっていうと、在庫がない時もたまにあるんですね。在庫がなくて需要がゼロだっていうのと本当に物が置いてあって需要ゼロっていうのは違うんだけど、これは把握しきれないですね。最近ビデオに撮っといて、やりましょうなんてことを機械学習ディープラーニング使ってやりましょうって言うんだけど、大体絵に描いた文字で、在庫をちゃんと見とけばこれは多分ゼロじゃねっていうのは分かるわけです。でその場合も、このロストセールスを考慮した予測手法というのは必要になってくるんですけど、こういう単純な古典的なやつだとそういうのは入れられないという。で、具体的に需要予測のシステムを作っていくわけですけど、最低ライン必要なデータっていうのはまず日付のデータ。日付の他に時間も入れたりね、時間別の需要なんていうのも予測したい場合もあるので、時間、日、週、月の単位に集約して、それはどういう単位にするかっていうのはケースバイケースなわけです。で現実に合わせてデータを入れる必要がある。で、需要の過去の実際にどのぐらい売れたか、商品別でいいと思うんですけどね、需要データを当然入れると。で大事なのはさっき言ったようにイベントデータ。さっき言ったようなのがいっぱい並んでるけど、そうですね、ライバル商品とか新製品、競合製品、これはなかなか入れづらいんだけど、できたら入れると。でこういうのを入れると、全て追加の特徴ベクトルっていうんですけどね、フィーチャーとして
登録しておけば、追加して予測するのは最近の手法では、そんな難しくないわけです。で、まず簡単なものとして、オートマシンラーニング、自動機械学習のやつを、作ってみました。でこれその簡単な適用例です。とは言ってもあまりちっちゃなおもちゃデータ、よくブログとかで書いてある、飛行機の予測、飛行機の乗客数の予測みたいな古いやつだと、当てづらいので、ちょっとだけ大きめの例題を作りました。本当はもっとね、何年分もやらないと年次の波動とか取れないんで、できるだけ長い期間のデータを取ってくるのが重要なんですけど、入りきらないんでちっちゃなデータを作ってみました。で、2月1日、ここですね、2月1日から3月2日までの需要の履歴、ここまでですね、ここまでのところでこの需要量が分かっている。今この3月2日の状態なのかな。でその日売れたのが分かっていて、タイミングが難しいんだけど、この日の夕方あたりにその先のことを考えたいというのがこのデータです。でデータとして入れるのは、当然需要量入れるから3月2日まで入れるんだけど、その先予測したいところも3月12までのこういう、これちょっと入りきらないんで、2行になってるけど、1行ずらーっと Excel のシートにデータを入れます。入れ方は後で説明しますけど、でこれ、検証データ、この黄色ですね、2月25から3月2日のところは検証バリデーションデータといって、これで評価をする。ここまでのデータを使って、2月24までを使って訓練をする、トレーニングをするんですね。たまに学習するっていう人もいるんですけど、トレーニングをする。でその機械学習の内部のパラメータの適正化する。でその後でこれで評価をして、一番いいやつでここを予測するっていうのが、オート ML です。でこの特徴0っていうのは、これ最初に特徴数いくつですかって聞いて、1個ですよっていうと特徴0っていう列が追加されて、ここに普通の数字でもいいんですけど、この場合なんかキャンペーンやったかやらないか、割引やった時は1、そうじゃない時は、入れなくていい。でこれ大事なことは、この未来のところですね、予測したいところにもこのイベントをやるつもりなのっていうのも入れるんですね。たまに機械学習するときにここ分かんないものをね、特徴として入れちゃってで予測するっていうズルしてる人もいるんですけど、ちゃんと分かるようなものですね。将来この人この日は、割引をする日だよっていうデータまで作ってあげて、だからこの未来の日付もだけじゃないんですね。この情報大事です。でこういうデータを入力すると、こんなのが出てくる。この予測とからこの需要量を引いた値が誤差です。でこれ Excel なんで関数が入ってます。これからこれ引いたらこれっていうね。だからこっちを、変えれば、どっかたまに変えたい場合、実際90だったのが実際100でしたって変えると、ここも変わると。でずらーっと変わって出ていって、でこの先は実は誤差わからない。ここには実際実現値を入れていくんですね。毎日。Excel の表にセルにデータを入れると誤差が評価できる。評価すると、これシート見ていくと誤差が下がったり上がったりしてて、本当はこれの移動平均とかをね、もう一個列作って取って、移動平均が、急に上がったりしたら、その商品まずいんじゃないって言って見直すとか。だから Excel だからそういう真似がいろいろ自分で追加ができるという、強みがあります。あとチャート作るのも簡単で、Excel だからグラフってやって、日付の列と需要量の列と予測の列を入れると、ちょっと、本当は触れてるんだけど、多少コンサバティブになって、この先もちゃんとこうなるよ。多分この辺はバーゲンする日なのかな。で、この先も、ここまでしか需要量のデータはないんだけど、この先はこういうふうに入れますよって分かる。でこれを使って、動的な在庫の最適化とか、生産最適化とか、そういう真似ができるんですね。でよくこの、予測をした結果を使って在庫管理しますって宣伝してる会社もあるんだけど、中身たまに聞かれるんだけど全然やってないですね。ちゃんとこういうのを入れて在庫の最適化をするというのは、動的な不確実成果でのロットサイズ最適化ってことをしなきゃいけなくて、あまりちゃんと勉強してる人はいないようです。はい、で具体的な手順なんですが、最初にExcel ってやっぱ弱点があって定型のものしか作れない。さっきだと
日付のところは自動的に入れてほしい。あと特徴の数もいろいろ変わる。で日付も週ベースでやるか時間帯ベース、うちは何時から何時まで会議をしてて、その時間帯別の需要量を予測したい、シフトの最適化とかする場合はそういうのが必要になります。でそれが決まってないんですね。それを全部のパターンを Excel で準備してっていうのはあんまり効率的ではないんで、これはウェブアプリの方で、こういうデータ、需要の一番最初の日は何、開始日を入れる。であと終わる日、予測をしたい最後の日。でさっきだと2月1日から3月12日のデータを入れてました。でさらにその単位ですね。単位は何か週か日か時間かっていうのをここに入れて、さっきの場合日ですね。日も2日でやりたいとか、2日を1単位にしたいなんて場合もあるので、特に時間だったりすると1時間単位じゃなくて3時間を1単位とかにしたい場合があるので、その数ですね。さっきだと1日っていうふうに入れるわけです。でそうすると、あとあれですね、特徴の数、さっきの場合だと1で、こういうのを入れて、テンプレートを生成ってやってダウンロードっていうと、日付とか時間とか特徴の数とかが書き込まれた Excel ファイルが生成されて、それをダウンロードしてくればいい。そこにデータを自分でペタペタ貼ってね、Excel だから割と簡単ですよね。他のデータベースとかから入れたりするのも、Excel 全部ついてるんで簡単にできるという仕組みです。でその後、その需要と特徴は、そこは入れると、根性で入れると。その後に、こういうデータを入れる必要があります。検証開始日と予測開始日。なんじゃらほいっていうと、最初の開始日が2月1日でした。で終了日が3月12日でした。でこれデータが入っているのは2月1から、予測のところが空っぽだったので3月3日まで入ってます。でこれをちょん切って、この前半の方をその訓練データ、トレーニングに使って、ここを検証、バリデーションに使うっていうのを指示してあげる必要があります。普通の機械学習だと、ランダムにサンプリングしたり、いろいろ工作検証とかするんですけど、時系列の時はどっかでぶった切ればいい。でそこはいいとこ探してねってんで、大体この辺だよっていうのは自分で探してもらうと。これ探した後で、その実際に、重要予測、機械学習をします。そうすると、評価値が返ってきます。その評価値を見て、いいところ、この辺がどうだなっていうのを探せばいいわけです。この場合2月25日あたり、ここまでが訓練データ。でこのちっちゃいのが検証データですね。で、この何パーぐらいやるのかっていうのはデータの数によります。データがすごくたくさんあるときはちょびっとでいい。データが少ないときはある程度、訓練もある程度、検証もある程度残してあげるっていうのがコツです。で予測開始日、これはデータのないところ、今現在ここにいるんでここを予測したいっていうこの日付を、やはりそのウェブのアプリで入れてあげます。あとは予測っていうボタンを押してできた結果をダウンロードすればいい。こんだけの非常に単純な仕組みです。で結果はこんな風に出てきます。いろんな機械学習の手法をダーッと全部やって評価値がいっぱいあるんで、これ専門的なんですけど、一番良さげなのを選んで、評価するときに便利な誤差プロット、残差プロット、外れ値プロット、ククプロットっていうんですけどね、あと学習曲線みたいなものも、出してくれます。でこういう簡単なのを作ったんですけど、ちょっとデモしてみたいと思います。で、これがその画面です。で、今はこの基本データ生成、これは普段はやらなくてもいいので、折りたたんで、ここで、時間単位でしたかったらこれ時間、週だったら週、特徴の数を増やしたかったらこうで、データ更新って言って、更新してダウンロードするとテンプレートが生成されます。で、実際にその書き込んだ後のデータが、作ってあるので、こんなちっちゃいんですけどね、データがもうこれ計算してやった後なんですけど、こういうデータを、実際に書き込むわけです。で、これファイルをアップロードすると、このデータは2019年1月1日から始まって、非単位で2021年1月10が最後の日というデータ、2年ちょいあるデータです。で、さっき言った検証の開始日と、予測の開始日というのを設定する必要があるんですけど、
前の年の10月ぐらいまでを、訓練して、そこから検証をして、予測は12月の30ぐらいからしましょうか。でこれで、重要予測というボタンを押すと何やら計算をして結果を返してくれます。これ20個ぐらいの機械学習ぐるぐる回してるんでちょっと時間かかりますけど、そんなにかからない。そんなに重たいものは、外してあります。で軽いのだけをやっていい順に並べるとエクストラトリリーブレッサーが1番になって、R スクエア決定係数 0.932 段差もこんなもん。だからデータが多いと割とちゃんと当たるんですね。で訓練データはこう上がっていって、クロスバリデーションスコアはこんなふうに上がっていって、でフィーチャーも、Day of Week 6だから金曜日とか月曜日とかっていうのが、あと月は6号とかあたりが効いてるよ。であとダウンロードするだけです。これをダウンロードすると、さっきみたいな、データが、返ってきます。でこれを使ってグラフを書いたりすることが、できるわけです。予測と日付と需要と誤差をプロットするとか、もしくはこの辺に、その誤差の累計が計算されているので、誤差の累計をもとに、安全在庫を計算するとかで、予測値を使って、動的な在庫を計算するとかっていうのも、そのうち、追加でしたいなと思ってます。では。